今、君が元気になるような言葉を私は持たない。初めて会う私の言葉程度で君に元気が出ようもんなら、君は本当の意味で失恋などしていないからだ。忘れてはいけないよ。笑顔も泣き顔も忘れないことが君への罰であり、また救いなのだ。恋愛というのは楽譜のない音楽で一緒だ。探り探り鍵盤を叩かねばならん。だからこそ正解はわからないが、少なくとも一生懸命考えい 考えた曲というのはどれも例外なく美しい。